子供に強く当たってしまったとき、後でどうしてあんなことをと後悔することはありませんか。感情のままに怒りをぶつけると、子供の心に不安を残してしまいます。ユダヤ教には、やり直す力という視点があります。人は過ちを犯すものですが、自分の行いを振り返り、心を改めることもできます。そして過ちを認め、行動に移せるかが大切です。自分の間違いは素直に認め、ごめんねと言葉にして抱きしめてください。そのぬくもりが子供の心を落ち着けてくれます。安心感は言葉だけでは届かない部分まで満たしてくれます。そうした一つ一つの行動が子供に自分は大切にされていると伝わり、親子の絆を温かく結び直していくのです。